はい、ではバルバレッチ監督です。練習お疲れ様でした。お疲れ様でした。お疲れ様でした。まず今年のキャンプまだ4日目なんですが、ここまでの手応えなどいかがでしょうか。Pa dobro, mi se ovdje uvijek osjećamo dobro, znači uvjeti su dobri, vrijeme isto tako dobro. Isto tako ove godine domaćin se potrudio da napravi još ova dva terena, tako da imamo jako dobre uvjete za rad. A majda se ここはすごくいい環境でやらせてもらっていて、特に今年はこっち側に2面、はい、芝生を敷いてもらったので、すごくやりやすい環境にしてもらって助かってます。キャンプの中でのテーマ教えてください。下なめテーマを覚え、リプレミ。Pa dobro, u ovoj pripremi je znači osnovno znači da igravamo ekipu, znači, ali isto tako nećemo zanemariti i ostale, kako bih rekao, i snagu i kako bih rekao i ostale ove stvari što moramo uraditi. Ali normalno da nam je prioritet, znači, da kroz utakmice, znači pošto imamo dosta novih igrača, da nađemo adekvatna, kako bih rekao, mjesto da ukomponiramo na što bolji mogući način ekipu. Znači to nam je prioritet. Team play の強化ですね。あともちろん、フィジカルですとかその他の部分も忘れてはいけませんと。ただまあ試合がいくつかありますから、で新しい選手が何人か来たので、その試合を通して彼らの能力というのを見極めて、でまあ今までの選手、新しい選手みんなに適したやり方というのを構築していきたいと。今季、まあ、去年はちょっと悔しい結果だったと思うんですが、変化をつける部分、また上積みする部分、考えていらっしゃることがあれば教えてください。プロシェゴネ、ニスモニマリ、バッシュナイブイエル、ズッタって、アリーナ、ドメ、ナスタ、スチェモ、ウテジティ、スタチモ、ナドグラディティ。ドブロ、ヤモラダカジャン、ショスティチュー、ズッタタ。Ja često puta kažem, slučajno se gleda rezultat, ali ja moram opet da ovdje kažem jednu stvar koja je za mene jako bitna, da smo mi bili jako, jako oštećeni u zadnjih 12 kola od strane sudija. Nadam se da se to ove godine neće ponoviti, tako da je to dosta utjecalo naš plasman. Prema tome, normalno da naš cilj, znači da napravimo što bolji rezultat. Nećemo, znači mi isključivo moramo razmišljati, biti mentalizirani, znači ne možemo gledati prema dole, gledamo prema gore. Znači, naš je cilj da budemo tu, da uvijek budemo blizu tih, kako bi rekao, na poziciji, da budemo u aktivnoj borbi za taj baraž. まずちょっと成績の話があったので、言わなければいけないのが、まあ、去年確かに
まあ、もちろん最終的な成績だけで、うん、あの結果というのは見られますから仕方ないんですけれども、ただ去年の成績というのは相当その、まあ、レフリーに我々運がなくて、その悪影響というのは随分受けての結果だったと思います、うん、まあ、もちろんそれ以上のことをしなければいけない、強化をしなければいけないんですけれども、まあ、我々としては常に自分たちの最大限を尽くしつつ、今年からプレーオフが始まりますから、はい、そのプレーオフ圏内を狙える、位置で、1年間通してアクティブにこうプレーオフを目指せる戦いっていうのを展開していきたいと思います、うん、確かに去年はこう形としてはいい形もできてきたいたと思うんですが、斉藤選手など主力の選手が抜けました。そのあたりの穴埋めというのは大丈夫、手応えの方は大丈夫でしょうか。ドネクロスモビリクリスタリズイラニナクラユプロシレセゾーネアリオトガイズグリスモン斉藤オシトエビオストナメビオグラブニグラチ。Pa dobro, to je znači mi nismo velika ekipa, mi smo svjesni, kako bih rekao, svojih okvira. Mi znamo da imamo puno novih igrača, znamo da uvijek igrač koji nešto pokaže ovdje da odlazi u drugu ekipu, ali to je tako, znači moramo se prilagođavati. Ali kažem, mi se moramo maksimalno truditi, imati, kako bih rekao, mentalizirane, biti samo u tome smjeru, da budemo blizu toga baraža. To govorim iz jednostavnog razloga što je liga dosta ujednačena, znači ekipa koja bude, kako bih rekao, racionalnija, koja bude imala manje pogrešaka, znači prosperirat će i ostvarit će sigurno dobar rezultat. To me mi teže. Ma, ali so na ビッグクラブ、余裕のあるクラブではないチームではないですから、まあそうやって活躍した選手、まあ毎年新しい選手が来て、でその中から活躍した選手残したくても残せないというのが現実ですね。まあでもそれは仕方ありません。そういう環境を置かれた条件ですから、自分たちとしてはそれに対して、適応順応するしかないと。で、まあ残る人間、まあ新しく来る人間もいます、選手もいますけれども、じゃあ今年のメンバーでできる限りのことをする、下のことは見ずに、上だけを見てやっていく。ということがまあ大事であると。さっきプレーオフの話も出たんですけど、ちょっと改めて今季の目標をお願いします。マロスもバイポミネリバラジュアポノボコイナメツイオーベセゾン。Upravo tu, znači da podignemo razinu naše igre, znači kroz tu podizanje razine naše igre da napravimo bolji rezultat i da publika koja dođe da nas gleda, znači da uvijek prepozna, pogotovo naši navijači, simpatizeri u Ehimeu, da vide da nikad ne može izostati, kako bi rekao, ta volja, želja, maksimalna borba, to je ono što tražimo. まあ、もちろんさっき言ったようにプレーオフになるべく近いところでずっと戦っていきたい、最終的にはプレーオフに残ることができればいいなと、あとは、まあ、それを目指しつつですね、目指す過程で、我々の選手が全力を尽くして各試合で本当に最大限の闘争心、あとは、まあ、もちろんその試合を通してチームがどんどん底を上げされていって、まあ、来てくださるお客さん、サポーター、ファンの皆さんが楽しめる、でまたそう彼らにそういった闘争心だとか真剣味っていうのが伝わるような、そういったゲームを展開していきたいと。あとはまあこのリーグすごく今年レベルとしては実力としては拮抗してますので、どのチームもですからチャンスもあると思いますし、上に行くチャンスもあると思いますし、あとはいかにこう合理的な効率的なサッカーをしてミスを少なくするか、まあ、ミスの少ないチームっていうのが上に行くリーグだと思います。じゃあ最後にサポーターの皆さんにメッセージをお願いします。ポルカ、ナビアチマ。Pa ništa, ono što bi želio da, znači, poručim navijačima, znači moja želja, znači osobna, da ih bude što više, da nas bodre i da onda zajedno ostvarimo onaj rezultat koji želimo i koji će nas zadovoljiti. なるべく多くの方に来ていただきたいというのはいつも言っていることです。で、多くの方に来ていただいて、チームとサポーター、ファンの皆さん、お客さんが一緒になって、良い結果を得て、で、同じ目標を持っているはずですから、一緒にその目標を達成できればいいなと思っています。では前野選手です。練習お疲れ様です。お疲れ様です。どうでしょう、キャンプの雰囲気は。そうですね、非常にチーム状態もいいですし、まあ、みんなのびのび、やってます。はい、声も出て本当雰囲気いいですよね、見てると。まあ、楽しんでみんなやってますね。はい、小前野選手、2年目でキャプテンに指名されたんですね。そうですね、一応そういう、はい、そうですね。2年目っていうのも大抜擢ですよね。まあ、プレッシャーありますけど、まあ、覚悟と自覚を持ってやりたいなと思います。どんなキャプテン像っていうのを描いてらっしゃいますか。まあ、去年1年僕が入った年、1年目は
そのキャプテンっていうあれがいなかったので、まあ、お手本というか見本になるあれがないんで、まあ、本当に自分らしく、思い切ってやれたらいいなとは思います。今年の愛媛、まあ、メンバーも変わりましたがどんな雰囲気にのチームになりそうですか？まあ、非常に、まあまあ、10人入れ替わりましたけど、はい、そうですね、まあ、開幕、今シーズンが楽しみだなっていう感じはしてます。去年と何かこうサッカーで変化をつけるべきなところ、また上積みするべきだと思っているところ、個人的なことでいいんですが教えてください。まあ、去年は本当に守備の、失点が多くて、本当に守備のところは、シビアにというか厳しく、球際厳しくやらないといけないなっていう感じはしてます。はい、目標、チームとしての目標をまずはお願いします。本当に、J2 に6位以内が J2 に行けるチャンスがあるんで、本当にそこを目指してやりたいなと思います。個人的に何か目標はありますか？まあ、ありますけど、まあ、内緒ってことで。内緒ですか？はい、それまた気になりますね。いやそう、内緒の理由を教えてもらっていいですか？まあ、自分の中で、はい、まあ、どれぐらい、そうなんですかね、まあ、個人の成績っていうもの の、 そのこだわってやりたいなと思ってます。じゃあシーズン終わったら教えてください。はい。じゃあ、 あのサポーターの皆さんにメッセージをお願いします。ぜひスタジアムに運んで応援してほしいなと思います。今シーズン本当にいい成績が残せるように頑張りたいと思います。よろしくお願いします。ちょっと目が赤いですけど、どうされましたか？いや、この間の練習試合でアンテと味方同士ちょっとぶつかって、はい、シーズン前からちょっと痛い思いしちゃいましたね。はい。まず、あの今年のキャンプなんですけど、どうでしょうか、あの雰囲気は？そうですね、若い選手が結構新加入で多いんで、はい、まあ、その辺結構みんな雰囲気よくやってます。このプロ9年目ということで、まあ、毎年こうキャンプというのはテーマがあると思うんですが、今年のテーマはどうでしょうか？いや、去年自分自身なかなか怪我が多くて、あのシーズン中なかなか試合に出れなかったんで、まず怪我をしない体作りっていうのと、まあ、やっぱそのチーム の、 その完成度を上げていくっていうのがテーマです。毎年ちょっとこう人がどんどんこう変わっていく中ではあるんですが、今年の愛媛、どんなサッカーになりそうなイメージをお持ちですか？まあ、やっぱりしっかりボールをつなぎながら攻撃していくっていうのをやっぱテーマに今練習でやってるんで、まあ、その辺をしっかりうまくチームとして作り上げていければいいかなと思ってます。新加入選手が入ってチームの雰囲気変わりましたか？何か。そうですね、まだなかなかこう新加入選手も自分を出していない選手もいると思うんで、まあ、今徐々に、まあ、雰囲気も良くなってきているので、これからもっと良くなるんじゃないかなと思います。若い選手、ベテランとしてどんどん新加入選手に声をかけたりとか、そういうことも意識してされてるんですか？そうですね、まあ、みんなと結構喋るようには意識してやってます。何かいいキャラクターの選手いました？そうですね、まだ発見してないです。それ見つけたらまた教えてください。はい、わかりました。個人的な何か今季の目標をお願いします。やっぱりまずはチームの中で競争に勝って試合に出場して、やっぱりその J1 目指せる位置っていうのを狙いながらやっていきたいなと思います。チームとしての目標、どのあたりを見据えていらっしゃいますか？まあ、やっぱりもちろん去年以上の成績は残さなきゃいけないし、やっぱりその6位以内のプレーオフっていうのはやっぱ目指すところだと思うんで、まあ、そこを目指してやるかにやっていきたいです。6位以内のプレーオフができたことで、こう昇格っていうのをまたぐんとこう身近に感じるようになられたんじゃないですか？そうですね、やっぱりその6位っていうのがどこのチームも最低限狙ってる位置だと思うんで、やっぱその6位っていうのはどのチームも目指せる位置だと思うし、まあ、そこに狙えるっていうモチベーションもすごいどのチームも高く持てると思うんで、その辺はすごい身近に感じられます。サポーターも楽しみにしていると思いますが、サポーターの皆さんにメッセージをお願いします。今シーズンも精一杯力を合わせて頑張るんで、スタジアムに足を運んで応援よろしくお願いします。今年のキャンプ厳しいですか？そうですね、キャンプに入る前までも結構走り込んで、でキャンプ初日が試合だったので、まあ、結構こう体が本当にね、あの重い状態で
試合をこなしましたし、その次の日も昨日も結構上げているので、いいキャンプ、厳しいキャンプですけど、すごくいいキャンプになってます。個人的にキャンプでのテーマがありましたら教えてください。そうですね、もう本当にまず決定力というところを一つこだわって、そうですね、ゴールにこだわってやっていきたいと思います。そこは、はい。まあ、今年、去年はちょっと残念な結果になってしまったんですけど、チームとして上積みしていく部分、どんなところだというふうに個人的に考えていらっしゃいますか？そうですね、本当に去年もそうですし、1点差のゲームで最後あと何分守りきれば勝ってたとか、もうちょっとしてれば本当に引き分けで終われたところを負けてしまったりとかっていうことがすごくありましたんで、そういう部分で本当に最後の集中力の部分、体力的なところっていうのを上積みできれば、もっともっと上に行けると思いますし、本当にプレーオフも狙えるチームだと思います。はい、改めてチームとしての今季の目標を教えてください。そうですね、本当にさっきも言ったように、まずは6位の以内に入ってプレーオフっていうところを、ね、目指してやっていければいいかなと思ってますけど、はい。個人的にゴール数など目標はありますか？いや、もう本当にできるだけ多く取るっていうことですね。もう、はい。じゃあサポーターの皆さんに順調に来ていますよということで、はい、メッセージをお願いします。そうですね、本当にこの環境は本当にすごく素晴らしいところにあって、ホテルも食事がすごくいいので、ここでしっかりしたキャンプができれば、本当に今シーズン上位を狙えると思うぐらいまで追い込みたいと思うので、しっかりやっていきたいと思います。今シーズンもよろしくお願いします。